んにちは、平山茂です。今日は8月の24日でございますね。火曜日、現在午後3時を回りました。今日はですね、ちょっとまた新しい荒子川公園というところに来ております。おー、なんか見る限り、もともとなんかボート乗り場だったような感じですね。夏が終わりますね。あれ、これはあれですか、この葉っぱは何ですか、モミジですか、カエデですか、ちょっと分かりませんけれども、なんか 秋になったら色づく葉っぱですよね、木ですよね。さあ、本日もお仕事だったという方、お疲れ様でした。本当にお疲れ様です。いや、まだ火曜日ですけどもね、もう火曜日が終わったということで、明日は水曜日、また明日水曜日を楽しもうじゃないかと、ね、思っております。あちらには亀さんが日向ぼっこをしております。そしてこちらではカモさんも何かしてますね。毛づくろいというんですか、ちょっと見たことない鳥、見たことない、この青いのはなんだ、どこ行った、あっちか。ちょっと向き的には分かんないですけど、この今画面中央にいるのは何ですか、ちょっと動くとブレますね。ちょっと横向いてほしいです。多分僕の正面の方、ほら今画面左を向きましたよ。何ですかあの鳥、ああ、とっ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 と、ああ、こっち来た、おー、ちょっと今ね、ああ、すいません、今あの画面では追いかけられなかったんですけど、くちばしがね、細長かったんですよ。くちばしが黒くて、体が青くて、くちばし黒、そしてくちばしの、あ、ほら、これは見たことないな、初めてだぞ。尻尾をピコピコさせてますね。何でしょうか、誰ですか。あー、綺麗ですね。ただちょっと画質が悪いです、すいません。あー、これは僕的には嬉しいですね。ちょっと見てる方からすると、あーらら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 ら、あらららら、もういいね、もういいですね。いや、ちょっとなかなかこう野生の生き物を撮影するのは難しいですね。この地元のおじいさん、78歳っていうおじいさんとね、ちょっとずっと喋ってたんですけど、この辺はもっと、これ今見るとね、ちっちゃい池なんですけど、もっととんでもなく大きい池だったらしいんですね、60年前とかそれぐらいは。今日もちょっとね、公園散歩お付き合いいただきありがとうございます。大丈夫ですからね、大丈夫ですよ。ではまた明日お会いしましょう。平山茂でした。おやすみなさい。